いやもう海外に行くのもしばらくやめようかなと思っていて、はい、確かにですね、女子から見てまず大事なことはですね、皆さん日本で最も稼ぐ弁護士さんが今婚活中だと、で今相手はいないということ、皆さんよく頭に入れておいてくださいね。DM とかオープンにしてるんですか？オープンにしてます。してらっしゃるそうなんで、ね、けど DM で1対1だったことはさすがにないですけど、ね、あ、私あの時々 DM 来るんですよ。あとね、はい、トークライブも月1やってるんで、はい、結構ねその最前列にね、私のファンとおぼしき女性がね、来てくれてですね、でその後あの DM 来るんですよ、はい、そこからですね、もういやハニトラ引っかかっちゃいみたいな感じでですね、はい、実際にお会いしたりもしてんですけど、まあ、でも自由ですもんね。いや、まあ、ただ私ファンサーとしてお会いして、皆さんね美しい女性が多いんですけど、はい、私のファンっていうのは別に今のところそのファンでこれ来た方と何かあったっていうのはないです、はい、飲むところまでです。いやでもシミケンさんなんて Tinder とかで顔写真を本当に出してセクシーなようなシミケンですって書いて、で本物ですかって聞いたらすぐ LINE の ID 送って、 LINE で電話してほら本物でしょっつって、で住所送って家来てもらうみたいなので、俺はTinderでなんか弾かれてて本人なのにって怒ってたらあったよね。誰だっけ、ね、青汁王子もなんか弾かれてましたね。あ、ガクトさんだ、うん、ガクトさんがTinder 申し込んだら断られてて、どうしてって言ったら本物のわけないでしょっていうのが、まあうね、あの運営から来たっていうで、ね、本物だよって怒ってたそうですけど、結構で周りの人 Tinder で結婚してるしますよね。こんなんでできるんだと思いました。あのうちのスタッフの Tinder 使ってる人いますよ。 Tinder はともかく一時ギャラ飲みアプリパトだとかですね、パトですね、であとライオンなんての昔あって、今はあの美容系かな、そう先生が買収したようですけど、 あ、そうなんですね、あれを作ったやつ登録しようと一生思った時あるんですけど、運営側に私の趣味がバレるのが嫌で、運営側も知ってる人ばかりじゃないですか。そうちなみに私はあの港区ではギャラ飲みっていうか、女の子呼んでくれる女性で、まあ、4、5人かな、男性でも2人ぐらいいるもんですから、まあ、普段はそちらでいつか第2のガーシンさんみたいにさらされるかもしれないいやいや私はですねちゃんと相手を信頼してますから、いつでもアフターケア次第ですよね。そうなんですよ、うん、何を話をしてるんだろうっていう感じなんですけど婚活パーティーどうでしたって。俺は婚活パーティー行ったことない。僕がねこの前行ったんですよ。あ、行ったんですか。どうだったんですか。いや、まあ、あんま楽しくはなかったですけど、しかも3分とかだけ喋って次の人と変わってみたいな感じで、なんか40歳ぐらいの友達に行こうよ、そういった女なんですけど誘われて行って、で一応 YouTube 勝手に撮って勝手に動画上げましたけど、あの向こうの顔とか映ってないですね。はい、でもね人によって人間関係の広さっていうのは違うんで、やっぱりそういったサイトだとかその婚活パーティーとかもありだと思うんですけど、やっぱり今時の企業の、ね、人材の採用と一緒でリファラル採用が一番、それが一番しっかりしてるんですよね、はい、結局なんかよくわかんない合コンとか飲み会とか一応行ったり本パーティーとか行くじゃないですか。そんなよりももう本当に一本釣りで福永さんに会う人を見つけましたって言って紹介を受けるのが一番確実ですね。実は昨日飲みに行っていたバーのママというかですね、夫婦でやってるんですけど、それの奥さんの方がですね、はい、元港区の女王でしてね、でそれだけ顔が広いんだったら店やった方がいいよってその時は付き合ってた旦那に言われて、今お店を開いてるんですけど、今日この後行きますけれども、これ以上行ったら俺ちょっとやばいから、まあいいや。そこ行き始めて数ヶ月なんですよ、はい、だんだん私の好みが分かってきたみたいで、昨日行って飲んで今日昼前に起きたら、井川さん次この子どうですかっていうのがもう100点満点で、私の好みから言うと120点っていうのがね、今度飲むことにしました、ね、だからそういうのやっぱりリファラル採用が大事なんですよね。やっぱり知ってくれてるのか、しかも向こう側にもこちらの、まあ、良いところ悪いところ言ってくれた上で、はい、向こうも会おうとしてくれてるから、まあ、そうですよね、話早いですよね。いや、まあ本当合コンとか本パーティーも行っても意味ないですねあれ本当にやっぱりな、地引き網で引いたりしてもやっぱり傷んでるんですよ。やっぱりね、大間のマグロはね、一匹一匹こうやって釣り上げてちゃんときちっと締めるとこまでですね、名人がやらないとダメなんですよ。あとやっぱ出会い方が悪いと向こうもそんなに真面目にいけないというか、ちょっと恥ずかしいじゃないですか、うん、なんか合コンでガチで2人でデート行くとかって恥ずかしいじゃないですか紹介だと最初からそうだから話が早いっていうか、私もまあギャラ飲み的に飲むところで知り合っていいなと思う子もいますけれども、最終的にはやっぱり一本釣りで紹介してくれる女性が2人いましてね、その人たちが常に活動してる中でもう長いから、井川さんの1人はあれだからまだ数ヶ月だけど把握して、この2年間で一番いいなっていう感じのですね、あれしてたんですけど、もう1人はもう付き合い長いんでいろんなところいると、これもったらちゃんのタイプじゃないとか言ってですね、写真が送られてくるいや、特定少数の富裕層向けのマッチングサービスってめちゃくちゃ当たると思うんですよね。ある意味それをやってるんですね。付き合い長い方の、ね、女性も直接金銭的な見返りなんか一切求めずに、そうすると私がですね、彼女ワインが好きなもんですから、ワインの美味しい店とか、あるいはワインじゃなくても T
いろいろ私もねバカじゃないんでタダでとか思わないんで、はい、直接お金渡したりするのそれはそれでいやらしいコネに変換できてるわけです。人間関係、まあ、頭いい女性ですよね、まあ、お金を渡すんじゃなくて美味しいものをご馳走するっていうの結構、ね、ワインが高かったりしてこれ一人当たり何万って渡した方が安いんじゃないかなって感じもするんですけどガチムチ系ですか、まあ、ガチムキでもいいんだけどさっきちょっと私のメルマガ用の動画でも言ったんですけどガチムキもありなんだけどガチムチぐらいが一番いい感じですね。ほぼ 90% 確定なんで多分10月中か遅くとも11月には私の次の本が出ます。今まで溶けるとですね溶ける再びはどちらかというとまあこれ自伝的な感じなんですけれども次のはですね幻冬舎の健常社長の肝煎りで名物編集者の箕輪さんにおい箕輪せっかくもったかが俺と知り合いなんだから106億吸った男の人生論っていうのを前本にしてみろって言うんでですね先週初稿が上がってきて今週末はちょっと時間見つけてちょっと初稿に手入れて日曜日に一回初稿の直しの打ち合わせをすることになってます。それ読んだらめちゃくちゃ面白いと思うんですけど、はい、スケールでかすぎて一般庶民に再現性ない本ですよ。それにうっかり乗るとですね実は言っていいのかな私のねサロンメンバーさんで2人で最後残って話してたらですねわりかし業種的に言ってもあれでなんで私のファンなのかなと思ってたら実は井川さんの本が出た時に自分もパクチーが好きで手をつけちゃやばい金にまで手をつけてたとでこれはもう飛ぶか死ぬしかないぐらいに本当にやばい金だと思った時にですね井川さんの事件がありその後井川さんの本が出たとこの人106億とかして本まで出してるのに俺この金額で死ぬ必要なくねってそう思ったら勇気づけられますよね。死ぬ気に思ってたらそこからですねまあなんとかなって今むしろお金ができたんですってだからもう井川さんのサロンにはねずっと入っていたいんですって言われたんでねちゃんと役に立ってるんですよこんなしょうもないこんな私の存在でもですね人一人の命を救ったんですよ。確かにね金額の大きさというよりねその人のキャパシティを超えたかどうかっていうところでやっぱり生死をさまよってきたのがありますから、ね、刑務所出てきた時にですね、まあ、いくつかちょうど IR 法案の審議してた時、はい、っていうか出る日にですね2016年の12月13日に IR 法案が通ったんですね、はい、その後もガタガタ野党なんかは反対してましたけれども一応取材とかあった中でもう今まで100万回聞かれた質問がギャンブルやる人は分かるんですけども、まあ、福永さんもやらないんで分からないと思うんですよ。100億吸った気持ちってどういうことなんですかって言われて僕ら100億が想像つかないんですって言われるんですけれどもその時いつも例えて言ってたのは、まあ、地方のタラリーマンの奥さんが昼間暇だからパチンコ行ってるうちにパチンコでハマっちゃってへそくりも全部使っちゃって、はい、消費者金融からじゃあ例えば100万円まであちこちから借りて、はい、どうしたらいいんだってこれ旦那にバレたら大変なことだっていう気持ちと一緒なんです。だから、まあ、その人にとっての100万は、まあ、そうね、さっき川さんの100億で一緒ですよね。だから福永さんのおっしゃるその人間にとってのもうキャパを超えてるから先はもうやばいっていうキャパの問題なんで臨死体験はその本人にとっての問題なんですよ。逆に言うとだから井川さんみたいな富裕層だと額が大きくないと結局臨死体験できないからどうしてもそうなっちゃうんですよね。どうしてもって本当ね。それはだからエベレスト登る人とかも一緒でいろんな経験が増やしていくとリスク許容度が上がりすぎていって、はい、やっぱり死ぬ可能性が 1% 2% 3% ってどんどん高い調整にならないと興奮してこなくなるっていう。だ僕もエベレストをもう一回行くなら次は無酸素で行きたいなと。そこないね、この間言ってましたよね。そうそう、やばいやばいとか思って無酸素でちゃんと帰ってこれるのかなみたいなね。ああ、やっぱ過去に経験したリスクよりもより高いリスクじゃないと。だエベレストで 2% ぐらい死ぬんですけど1回目は 2% のリスクをかいくぐったで興奮したのに2回目登った時は同じ 2% をかいくぐってんのにもう興奮しないんですよ。別に危険度は変わってないはずなのに。だ次は無酸素って言うんですけど、ね、無酸素だったら多分平気で 10% とか超えてくると思うので、まあ、そうすると危険度全然違うんですけど、まあ、だからもうその興奮を求めるライフスタイルをやめるか、はい、死ぬまで求めてしまうかどっちかですよね。私想像するにこれ婚活の邪魔しちゃうかもしれないけども、この選択肢1を選んでですね、はい、臨死体験はもういいと、もう家も構えて穏やかな人生と思ってもいい。そのうち昔のね臨死体験がね、やっぱそうですよね、懐かしくなってくるんですよ。結局ね、平凡な楽しさが欲しいって言ってるのは今は平凡な楽しさを手にしてないから思ってるだけで、いざじゃあ毎日家でご飯食べて家族と1年間、ね、ゆっくり過ごしていたら
だんだんそわそわしてきてってなるんですかね。私ね、若い頃からずっとね思ってたんですよね。友人だとかあるいは取引先の息子さんの結婚式出てですね、まあ、大体あの昔は仲人っていうのがあったんです。今の若い人は分からないかもしれないけど、まあ、形式だけだけでもね、ね、仲人がいろいろ2人のですね新郎新婦の経歴をですね説明したり、2人の馴れ初めとか前もって知らせたの、はい、2人はこういうことでお知り合いになりとかでやるんですけれど、で大体その仲人の挨拶の締めが、本日新郎新婦お二人は人生最良の日をお迎えになられっていうわけですね。で俺こっちの、ね、そりゃそうだろうな、明日からはな、今日が 最良だろうなって言ってね、いや過去から含めて最良なだけじゃなくて今後も含めて最良ですよね。いや、まあ、そういうことなんですよ。あの昔話でもね、そして王子様と王女様は結婚して幸せな人生をだって言うんですけどね、明日からただの平凡な毎日だよなってね、あの毒リンク食ったりとかね、キスで目覚めたりとかね、そういう方が懐かしくなるんですよ。やっぱそうですよね。まあ、でも人の性格によるんだかもしれない。私はやっぱその違うなんですよね、はい、ちなみに私の息子はね、見た目も若い子の私にも背格好から何かそっくり、顔もそっくりなんですけれども、である時若い子の写真そっくりだろって言ったら悲しそうな顔してということは30年後これとか言ってね、指差しがいいじゃないですか。なんですけどね、やっぱり今の元嫁の性格に似たもんですから、本当に昔よく私言ってたんですけど、人間ゼロで生まれてゼロで死ぬというか、死んだらゼロじゃないですか、はい、人間あの生まれ生まれて生の始めに暗く死に死に死の終わりに暮らしってやつですけれども、だったら、まあ、生まれてきたことで0から1になったとして、まあ、ホリエモンじゃないですけどね、0、1で1になったとして、でその1でずっとそれでいいんだっていう人がいて、うちの息子なんかそれなんですよ。もう余計な刺激いらないと、あのじわっとまさにおとなしい人生を送りたいと、はい、まあ、多分親の背中見てですね反面教師してるのかもしれないですが、私なんかはもうこんな人生じゃないですか、はい、だからね、それはせっかくディズニーランドの1日券もらったのに、はい、まあ、生まれてきたということは、日が暮れる要するに死ぬまでですね入っても並ぶのもしんどいし、このジェットコースター怖いしとかですね、ずっと正門入った右側のカフェでね1日アイスティー飲んで閉園まで、じゃあ閉園だから出ますっていうのとですね、はい、並ぶのしんどいとかですね、ジェットカードがーキャーとか言ってる人生の方は私は選ぶんですけどね、どうですか、それ僕も絶対そうですだし、あとはやっぱ過去 その経験の幅によると思うんですけど、一回もその刺激を経験しない状態だったら一の生活でいけるかもしれないですけど、一回知った上で一に行くって相当だと思っていて、だから田舎生まれでずっと田舎で育ってる人が素朴な生活するのは理解できるんですけど、一回東京とか世界中飛び回っておいてそっから素朴な生活だけを選べるっていうのは相当な、何周すればそこに行けるんだろうってバンドワゴン効果ですもう一回で見てしまうとしょうがないですね、はい、うん、まあ、でも私やっぱり変わった人間だったのかな、まあ高校生大学生の頃から、まあ、いろんなこと人生のこと考えたりしてる中でどういうふうな人生を目指すかと思った時にですね、はい、細く長くって、細くしたらその分だけ長く生きることは保証されてるんだなと思って、そうですね、病気になるか事故になるか戦争起きるか地震になるか分かんないんだ、はい、だったらもう俺は目指すのは太く長く、そうそう、いや本当そうですよねてか普通に考えたら細い方が短く終わりそうじゃないですか、 そうですね、それだけエネルギー量も少ないし、はい、生命力も、ね、低いし、太く長くいくつもりが途中でポキッと折れちゃったらそりゃそれでしょうがないんですよ、はい、もうどうせ細くったら取れるんですから、はい、というわけで、まあ、まさにその時に思った人生をそのまんま実践してしまってる私です。ということでですね、40分ぐらい経ちましたので一応いつも通りですね、無料部分はここまでさせていただいて、メンバーシップの方ではいろいろともっと深い話とかですね、あと今回自民党総裁選から次の総選挙なんか言いたい放題をですね、福田さんになって、ね、NHK 党から東京中国区形出ただけで別に僕は政治に何も詳しくないです。東京都知事選にも立候補しながらエベレスト登頂してたような人なんで、ぜひそのあたりにも話を進めたいと思います、はい、ということで、告知ですが、10月15日火曜日、恒例の月1回のトークライブですが、代々木でやりますが、こちらはですね、今回のゲストは武田塾の林社長に来ていただいて、いろいろビジネスを中心に語りたいと思います。何か福永さんから告知。いや僕はもう明日、日本一稼ぐ弁護士の最強メンタルという本3冊目なのですけれども、まあ、よかったら紙でも Kindle でもいいので見ていただければと思います。感想とかあったら SNS でご連絡いただければご返信しますので、よろしくお願いいたします。はい、ということで、ここまでご覧になってくださった方ありがとうございました。ぜひ、有料登録されてない方、これを機会に登録していただいて、また続きもご覧になってください。どうもありがとうございます。ありがとうございます。